はあ、私もエレノア様とアウニー様みたいな運命の出会いをしてみたいものです。大丈夫、きっといるよ、その辺の兵士とか。あ、アウニーおらん。どうも。お疲れ様です、ロー様。アウニー様なら下の噴水のそばで何かを集中して考えているようですよ。子供の名前らしいよ。お、子供たち。私は女の子が生まれると思うの。エルノア様の子供だから絶対可愛いわ。それが男の子なんすよね。僕、男の子が生まれると思う。アーウィン様の子供だからきっと最強だね。ローは。そこ、ローは。めっちゃ睨んでなかった、今、ロー。お、何？おー、ロー様。実は、剣王として名を馳せたあなたにお願いがあるのです。ズバリ、私の質問に答えて、その白色ぶりがいかほどのものか、試させてはいただけないでしょうか。ほう。これは困りごとなんかな。カウントされるのかな、わからんけど。ありがとうございます。それでは今から私の方から、いくつかの問題を出題します。これに、はいかいいえで答え、見事その白色ぶりを見せつけてください。それでは行きますよ。ロウは頭がいいのか。第1問です。実はロウ様は3人兄弟の末っ子である。知らねえ。え、ってかさ、これ私やけんあれやけど、本人的にはさ、クイズじゃなくない？はいって言っとこ。お、正解です。しかしまだまだこれからですよ。早速次の問題いきますね。白色とか関係ないやんね。第2問。パープルオーブはクレイムラン王家に代々伝わる宝玉である。これさっきの外交でやったブルーオーブやろ？いいえ。おー、正解です。ではどんどん難易度を上げていきますよ。第3問。我が国の通貨であるユグノア金貨の売り値はユグノア銅貨の10倍である。わからねえ。でもそれぐらい、じゃない？わからん。正解。やはりこの程度ではまだまだ物足りないようですね。よーし、次行きますよ。めっちゃなんか順調なんやけど。第4問。サマディ王には溺愛している一人息子がいる。溺愛。でも溺愛したけん、ああいうなんかヘタレ王子が誕生したってことよね。はい。あれ、ロー様、サマディ王にご子息はまだ誕生されておりませんよ。マジか。待って、もう時代がわからない。なるほど、まだ生まれてない。サマディの王様って、主人公より年下やったっけ？年齢がちょっといまいちよくわからんけど、みんな。さてはまだ本気を出していませんね。私はあなたの真の実力が見てみたい。今度は本気で挑戦してくださいね。じゃあもう一回。よし。問題変わるんかな？一瞬やん。はい。これや、サマディ王には溺愛している一人息子がまだいないのね。いいえ。さすが正解です。では最終問題と参りましょう。あとちょっとやったんや、ストレートまで。第5問。かつてロトセタシアには4大国の他にもう一つ大国が存在し、5大国と呼ばれていた。え、知らん。けど4大国より5大国の方がなんかしっくりくる気がするけん、はい。おー、全問正解です。さすがとしか言いようがありません。感動的なまでの白色ぶりですね。やったー。でもあの一問、あの一問だけやったんや、不正解。いやー、惜しい。めっちゃ惜しい。しかもすべて勘やったのに。あ、クレイモラン以外。いやー、いいものを見せていただきありがとうございました。こちらお礼の品でございます。不思議な木の実ありがとう。剣王と呼ばれたロー様の白色ぶり。思わずゾクゾクしてしまうほどでした。はぁ、私ももっと賢くなりたい。さすがロー様、なんという賢さだ。一問目だけは賢いとは関係ないけどな。あ、でも他のもさ、外交しよったら、白色とかいうことではないよね。ロー様、お孫さんの誕生まであと少しですね。きっと素晴らしい子が生まれるに違いありません。うん。素晴らしい、でも悪魔の子って呼ばれるんよ、将来。つら。はあ、私もエレノア様とアウニー様みたいな運命の出会いをしてみたいものです。大丈夫、きっといるよ。その辺の兵士とか。あ、とか、メイドはおるけど、執事はおらんのかな。ねえ。ロー様、いよいよですね。関係ないはずなのになんだか私まで緊張してきちゃいましたよ。みんなが緊張。おや、ロー様はどうしたのです？
この先は会議室ですが、今は準備中で入れませんよ。何の準備をしているんだ？会議の準備？別に入っていいのではいかんの？王様なのに。さ、この階にはもう何もなさそう。下の階へ。お、なんか、1階まで来たらあれやね。え、2階やった、ここ。一般人みたいなのがいっぱい歩き出したけど。ロー様、お孫さんが生まれたら当然パーティーを開きますわよね。ごちそう、楽しみにしてますわ。そこ普通、お孫さんの誕生の方を楽しみにせん？ま、心の中では違うとしても。おや、ロー様、すみません。この先はただいま清掃中でして、申し訳ないのですが、お通しできないのです。おう。なるほど、わかりました。ん？おったおった、あそこにアウィン。ま、でもまだ仕事中なのでね、私。私、こう見えて花屋を経営していましてね。お孫さんが生まれたら最高級の花を使った特製の花束を届けて差し上げますぞ。ありがとう。嬉しいお花。あら、ロー様ごきげんよ。お孫さん楽しみですね。ねえ、めっちゃ楽しみやね。みんなに期待されているよ。ここ食堂か？教会？食堂かな？はぁ、お腹が減ったな。なんだかトラブルがあったみたいで、いつまで経っても食事が出ないんです。なに、大丈夫なのか？腹が減っては戦はできません。みんな待ちぼうけ？はぁ、お腹と背中がくっつきそうだ。このままであっても訓練ならできそうにありません。そんなに？そんなにですか？食事をとるのも仕事のうちなのです。まあね、腹が減っては戦がってことよね。ぐすん、大事な壺を割ってしまって大変なことになってしまいました。一体どうしたら？何？何？材料？ああ、ロー様、ちょうど良いところに。美食の道にも精通していらっしゃるあなた様なら、なんとかできるはず。実はこちらのメイドが、貴重な黒胡椒の入った壺を割ってしまい、とても困っているのです。あ、え？あの？あれ？黒胡椒の入った壺を割ったって、別の時じゃなかったっけ？この時か？あれか。あの、外交の仕事をする前か。時代が違うと思った一瞬。この時代はこの時代なんやね。このままでは兵士たちに満足いく食事を提供することができません。どうかお力を貸していただけませんか？はあ、いいですよ。さすがロー様。では早速ですが、胡椒の代わりに使えそうなものを城の中から探してきていただけますか？例えば、城内の観葉植物の中には、人が食べられるものもあったはず。他にも城内をくまなく探せば、何か良いものが見つかるかもしれません。どうかよろしくお願いいたします。胡椒ってさ、味付けっていうよりもなんか、スパイスって感じやけん、なくてもいいんじゃないかと個人的には思ってしまうんやけど、ないといかんもんなんかな。なんか、出たよ、マーク。ん？そういえば、この植物の葉を炒め乾燥させれば香辛料になると聞いたことがあるの。ほう。他にも胡椒の代わりに使えるものはあるかもしれんが、はて、どうしたものかの。じゃあいろいろあるってこと？まだこんな感じで。他のも探そうじゃ。探したい、探したい。どこに何がどうあるんかがよくわからんけど。他。でも植物的なものってことよね。ないよ。あ、あそこ。うわー、別にびっくりマーク出てないか。あ、出た。そういえばこの観葉植物の実は確か胡椒のような味がするとかしないとか聞いたような。他にも胡椒の代わりに使えるものはあるかもしれんが、はて、どうしたものかの。でも胡椒のようなやったらもうこれでいいんじゃない？はい、これで。さっきのは香辛料やったけんね。胡椒っぽくはないかもしれん。こいつが胡椒の代わりになるなんて、にわかには信じがたいですが、料理は度胸。試してみますね。ありがとうございます、ロー様。これはさやかなお礼でございます。お、力の種、ありがとう。ローの渡した食材を使って、激辛イグノアカレーが完成し、食堂の兵士たちに振る舞われた。激辛になったの。大丈夫なの、それは。成功？ロー様のおかげで助かりました。
今後は故障の入った壺を打たないように気をつけます。まあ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 、私的には全然大丈夫なんだけどもね。故障の代用品と聞いてあんなものを見つけてくるとは、やはり老様は博識ですな。そのおかげで思いがけず新メニューを完成することができました。剣王様の知恵には驚かされるばかりです。新メニューになったんや。なんか評判聞ける？さすがロー様2ですな。ユグノア料理の中で最も辛いという、あの激辛ユグノアカレーを完成するとは。あ、新メニュー。なるほどね。メニュー自体は存在しとったけど、この食堂のメニューにはなかったってことか。はぁ、ものすごく辛い。なのにスプーンを口に運ぶのがどうにも止められない。ひぃ。お、なんか好評みたいやね。ほら、やっぱり私辛いものが好きじゃないけん、別に胡椒なくてもよくねって思えるけど、まあ評判ならよかったよ。腹が減っては戦ができません。うっひょー、辛いけどうまい。こんな味を実現するなんて、ロー様は料理人にも向いてるかもしれませんね。お、料理長とかいいのでは。食事を取るのも仕事のうち、仕事頑張って。さあ、三つって言ったよね、頼み事。違ったっけ。個数言われおらんかったっけ。あれは、外交の方か。もう終わりかな。話聞いてない人おる？すいません、この先は清掃中で床が濡れており、お通しできないのです。あ、もしアーミン様をお探ししたら、噴水の方にいらっしゃいましたよ。知ってる、見た。見ました。四大国の王の一人に世継ぎが誕生する。他の三国はこの話題で持ちきりでしょう。どんなに盛大に迎えられるか楽しみですね。すごいね、こうやってみんなにお祝いされて生まれてくるんや。アーウィン様とエレノア様のお子様をお迎えする準備で、我々メイドは大忙しです。生まれたお子様に気持ちよく過ごしていただけるよう、ピッカピッカにお掃除しなくちゃ。でも生まれた子供から、ね、床を走り回ったり、這いずり回ったりするのはもっと先だよ。おやおや、ロー様。今日こちらのパーティーホールで催しが行われる予定はありませんよ。申し訳ありませんが、今こちらへ入るならご遠慮ください。別に空っぽならいいじゃねえか。まあ、個人、自分の部屋の中を自由に行けんみたいな感覚。お、ロー様すみません。こんなことをご相談させていただくのはとても不甲斐ないんですけれど。実は私、思いを寄せている方がいるのですが、自分から告白する勇気が出ないんです。もしよろしければ、私の代わりにこの花束を思い人の元へ届けていただけませんか？あ、これ、あれじゃない？あの、上の階におったさ、私も運命の出会いがしたいわ、みたいな言おった。これじゃない？違う？届けましょう。お、ありがとうございます。ではこちらの花束をお渡しいただけますでしょうか？私が思いを寄せるのは、この城の中で、緑色の服を着た赤い髪の方です。よろしくお願いいたしますね。緑色の服を着た赤い髪の、見た目を覚えてない。なんかみんな同じような感じにしか見えんねえけど。色とか違ったっけ？あ、これ。この子じゃなかった？言ったの。緑色の服はクリア。赤い髪か？あ、赤髪じゃない？この子なんやないん。ね、運命の出会い。恋煩いをしている兵士が言っていた通り、服が緑色で髪は赤色だ。ほら！この人が彼の話していた人物かもしれない。彼女に綺麗な花束を渡しますか？はぁ、これじゃない？違うとかいうことあるかな？これを私に？でも、ロー様ごめんなさい。ちょっと身分や年の差が。違うよ。これ、勘違いするでない。実はこれを渡してほしいと頼んできた青年がおるのじゃよ。本当ですか？素敵よ、素敵。きっと運命の人に違いないわ。彼はどこにいらっしゃるの？ローが居場所を教えると、女性は恋煩いをしている兵士のところへと向かっていった。積極的やね、めっちゃ。もう、花束を渡されたら突撃していく感じ。お、ロー様ありがとうございます。ロー様のおかげで、我々無事にお付き合いを始める運びとなりました。やったー、カップル誕生やん。私のような下っ端兵士の悩みを聞いてくださりありがとうございます。どうかこれをお受け取りください。
下々の者の悩みまで耳を傾けるロー様の寛大さ。しかも恋愛相談。感動しました。今後とも、どうぞよろしくお願いいたします。お、さて、城内に困っている者はもういないようじゃ。やっぱ三つやったんか？いや、数を言われたのはやっぱり、外交のやつだけやったんかな。玉座の間での仕事も終わっておるし、そろそろアーウィンのところに行くかの。二階の噴水のそばにいると言っておったな。うん、あそこに見えてるね。はい、ということで、今回はこの辺で終わりにしたいと思います。最後まで見てくださってありがとうございます。よろしければチャンネル登録、グッドボタン、ツイッターフォローお願いします。最初から見てもいいよという方は動画の概要欄に再生リストのリンクを貼ってますのでそちらからどうぞ。いつもたくさんのコメントありがとうございます。また次回の動画でお会いしましょう。またねー。ってことで、この後もう生まれるんかな私。もう生まれるんかな私。なんか楽しみやね。でも生まれたらさ、もうあれじゃない？滅びの時が迫るんじゃない？小さいうちやったよね、別れたの。